いどうも、青函溶接職人チャンネルのカジです。あなたのコメントやチャンネル登録、高評価が私のモチベーションです。質問感想何でもいいのでコメントいただければ幸せます。はい、今回は SS 薄板の切断について解説します。薄板といっても 3.2 ミリくらいまででしょうか。皆さんはどのように切断していますか。まっすぐの切断だとシャーリングで切っていると思います。しかし R 加工や凹凸など角があるとシャーリングで切るというわけにはいきませんよね。ガスで切るという手もありますが、なかなか難しくないですか。最近はレーザーで切ってもらって材料を調達しているところも多いとは思いますが、それでも自分で切らなければならない場面もあると思います。今回はそんな時に便利な方法を紹介します。それでは行ってみよう。はい、今回は薄板の切断についてです。 SS 1.6 ミリの板を使います。 SS だとガス切断機を使っていませんか。 SAS だとプラズマ切断機ですよね。薄刃のグラインダーで切るという手もありますが、SS も薄板ならプラズマ切断機で切ればとても綺麗に切れることを知っていますか。入熱もガス切断に比べてかなり抑えられるので有効な手段だと思います。まずはガス切断機で切ってみます。ガス切断のコツについては別の動画で解説しています。概要欄にリンクを貼ってますので興味のある方は見てみてください。極力火力を落として切っています。火は下に抜けていますが、切った端が落ちるほど綺麗には切れません。これでもペンチなどで折れば切れます。なんとか切れるかなという程度です。無理やりガスで切ったなっていう感じです。周りが焼けているのもわかりますね。もう一度切ってみます。今度はまだ熱いのでさらに切りにくい状態です。ガスの音は大きいですが、流量を限界まで絞って切っています。今度は板がすでに熱を持っているので火が下に抜けていません。それでも切れないことはありません。遠目から見ても板が曲がっているのがわかります。切断したところがガス溶接したようにひっついています。はい、今回もペンチで取っていきます。
結構曲がっていますね。やはり入熱が多いので歪みます。ではプラズマ切断機で切ってみます。歪んで曲がっている部分を切りますので、どのようになるか見てください。今回使うプラズマ切断機は大辺の A70 です。かなり年季は入っていますが、仕事はしてくれます。薄板なのでチップを S にして電極も正常か確認しておきましょう。定規はプラズマのチップがガイドになるように 4.5 ミリの板を使っています。ガス切断の時と同じように切る前にシミュレーションも忘れずにしましょう。切断した端が落ちます。このように綺麗に切ることができます。プラズマのトーチを母材につけて若干早めのスピードで切るのがコツかなと思います。ガスで切った後に曲がっていたところも歪んでいた箇所がなくなったためほぼまっすぐです。裏の切りカスもヤスリなどでこすると簡単に落ちます。はい、もう一度切ってみます。今度は入熱が少ないことがわかるよう細めに切断してみます。切り代が少なくても綺麗に切れることが分かりますね。焼けを見てもほとんど焼けていません。歪みも出ていませんね。ガス切断と比べてみましょう。歪みも入熱も全然違います。これから薄板は SS もプラズマで切断してみてください。はい、どうでしたか？この切り方だと入熱が抑えられて歪みも少なく切断することができます。皆さんも薄板を加工しなければならないときはプラズマ切断機を使ってみてください。はい、この動画が参考になった方はチャンネル登録・高評価お願いします。質問・リクエスト等ありましたらコメントしてください。ではご安全に。